あのね、新年君の動画で夜撮影するの初めてなのよ。あ、そうなんだ。そうそうそう。で、今日は今から次のお店はあのまたこれがね、いい店があるんだけど、外で飲むなんか美味しいビールがある店があるんで、うん、2軒目そこに行きたいと思います。甲府のグルメ横丁っていって山梨県のいろんなお店が入って1個のテーブルでいろんなものを持ってくれる画期的なんですけど、グルメ横丁、うん、山梨来てどこ行っていいか分かんない人は来た方がいい。この店で鶏もつ食べる、この店でお寿司食べるという形で持ってきてくれるから、今日はね、ちょっと中入んないけど、おすすめです。リさんは今何歳？今21。21でお酒飲めるね。18。じゃあソフトドリンクで。ソフトドリンク。この店はフグとかカエルの足とかおでんとかうなぎが美味しいお店なんだけど、ビールがめちゃくちゃうまい。ビールが凍ってんの半分、凍ってるのと液体のちょっと中間点なんだけど、ちょうど飲むと液体になるんだけど、素晴らしく美味しいんで全然言わないの。だから深夜にたまに CM 流れてる。そうなの。こんにちは。お邪魔します。お願いします。ちょっと大丈夫ですか？よく知ってるし、昔から知ってるお母さんの知り合いだから。ありがとうございます。真面目そうだからいいかな。大人の社交場だから。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。というわけで、取材をね、させていただいて、ここ見てください、このなんか昭和の感じで。しかも流れてる曲は、油波はトライミー。これがね、例えばビールが美味しいから、形超えてる人たちはビール、僕じゃない子たちはウーロン茶ということで。はい、じゃあコーラはすいません。はい、ありがとうございます。ご覧ください、これ見えますか。ここのビールがめちゃくちゃ美味しい。飲めばわかる、本当にうまいから。このビール違うから。やばーい。はい、どうも。このなんか、うまい。これ夏飲んだらやばいよ。これはたまらない。酔わないのよ、冷たいから。どうだけるの。全然酔わない。もう酔ってるじゃねえ。カエルの足とかそういうの食べてみる。いや、ここはそういうなんか変なカエルとかって普通変じゃん。ちょっとあーとかって言うじゃん。じゃあそれがガチでうまく作ってくれてると思う。うなぎも美味しいし、フグも美味しいし、ちょっと変わってるものがあるんだけど、まあちょっと無難にお腹減ってると思ったからおでん頼んだけど、おでんもめちゃくちゃ美味しい。何これが、俺が終わりみたいな。緊張してるんだ。こう発言していいのかなっていう感じだから、うん、そう、全然いいよね、うん、すげえ猫がいっぱいいる。猫来ねえかな。いろんなお店ありますから教えてあげないと。そう、うん、こんなご時世だし。あ、それでどう、お客さん最近はどうですか。すごく静かな時と、すごくバタバタと来る時と。ありがとうございます。どんどんどんです、はい、本当に僕が好きなお店は来てないんで今日は。おでもなんかいつも連れて行ってくれるから。だって知ってほしいから。美味しいウイスキーあります、今日。あ、そうですね、今ちょっと激安コロナフェアで567円、コーローナでハイボールとか。で、これ白州ですよね。白州です。と消費税白州で500円って冗談。600円安すぎる。え、仕入れ原価もっと言ってない、それだって。はい、アホなんです主人。だから夫婦原価してます。こんな値段でやって、他の店だともっと高いんだからいいだって。飲んでいいの、本当に。いい、赤字になりますよこれ飲んだら。はい、じゃあ俺ロックで。じゃあ行って。はい、ありがとうございます。いっぱい飲んで大丈夫です。それでまた帰りに喧嘩するって。こんな値段で。いただきます。すいません。いいだ、みんなに知ってもらえばって言ってますから。どうぞ。白いね。めっちゃ美味しい。それは実はカエルです。下手くそ。初めて食べました。リさんはカエル食べるよね、中国とか。普通なんだ。普通なんだ。はい、すいません。めっちゃ美味しい。でもうまいよね、本当に普通に。なんだろう、この女子大生っぽい反応がしないからちょっとムカつく。ダメだったら、知ってんだから。しょうがないよね。そんな対応っていうのかな。
最後の一口いってじゃあ唐揚げどうぞ。それ実はカエルなんだ。下手くそ。こんなんじゃない。じゃあみんな行こう。サービスしてくれてちょっと安くしてくれた。すごい。ありがとうございます。いつもありがとうございます。本当におすすめの店だからみんな来て。マジでごめん、最初は不愛想であんまり差が見えなかったから、すいません、ごちそうさまでした。これお土産ちょっと。お土産、はい、おじいさんどうぞ。そう、あのね、いろいろやってもらっちゃってね、はい、ちょっと、はいはいはい、あ、すいません、佐久間さん、一人一個。どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、たぶんこれもめっちゃ嬉しい。嬉しいよね。これはこれは、どうぞ、どうぞ、どうぞ、はい、どうぞ、どうぞ、ありがとうございます。僕のフグ亭です。フグ亭、はい、本当はフグ亭。そう、2回目、3回目で座敷でフグ料理はそっち。あ、飴は、あの、誰にでもあげるわけじゃない。あ、ありがとうございます。あまり宣伝しないで。みんな笑えると思ったな。そう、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 ね、めっちゃいい店でしょ。というわけで2軒目、信玄くんの人に教えたくない甲府の最高のお店の2軒目でした。またあの3軒目行きたいと思います。ありがとうございます。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ごちそうさまです。で、2店舗目終わりなので次3店舗目行きます。行きましょう。で、3店舗目は先に説明する しなきゃいけないんだけど、ちょっとあの異世界空間に迷い込みます。看板もないです。あのね、言ってみるなら異世界とかの冒険者とかそういう、ね、冒険者ギルドみたいなあのお店です。ここも取材の許可もらってないけど多分ねダメだと思うけど、場所だけは紹介してたと思うんで、かなりあのディープな世界に行くので覚悟してください。3軒目行きたいと思います。いいです。じゃあ行こう。いいじゃん、やるじゃん、ちゃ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 ん、また見に